席の背もたれ、テーブルはお戻しでしょうか。シートベルトももう一度お確かめください。着陸いたしました。飛行機が完全に停止し、シートベルト着用サインが消えるまで
シートベルトは引き続きお締めください。また上の棚をお開けになる際には手荷物が滑り出ることもございますので十分ご注意ください。ただいまからすべての電子機器をご利用いただけます。お降りの際は携帯電話などお忘れ物をなさいませんようお座席周りをお確かめください。アジサイの花が美しく咲き誇っているこの頃でございます。皆様どうぞ良い一日をお過ごしください。今日もワンファルタライアーズメンバー日本ネオコミューターをご利用くださいましてありがとうございました。引き続きご案内いたします。機械空港では新型コロナウイルス感染拡大防止のため到着出口付近にて検温を実施しております。またご旅行期間中のマスクの着用、手洗い消毒など新しい旅のエチケットをお守りくださいますようお願いいたします。皆様の健康と島民の方々の健康を守るためご協力をお願いいたします。シートベルト着用サインが消えるまでシートベルトはお締めのままお待ちください。また後ほどお席をお立ちになる際は頭上にお気をつけください。